ではまず時代の名前を歌おう。旧石器縄文弥生古墳飛鳥。毒は安産や健康を祈るもの。埴輪は死んだ人を弔うもの。奈良平安鎌倉南北朝室町。卑弥呼の部屋に出入りを許されたのはたった一人の男性だけだったとか。戦国安土桃山江戸明治大正昭和平成令和。それじゃあ縄文時代から順にやっていくよ。縄文時代土器作り始めたみたい。この時代に作られていた家は何でしょう。縦穴住居。弥生時代稲作伝わってきたみたい。この時同時に伝わったものは何でしょう。青銅器や鉄器。指南は大事と使者送る。中国へ行かせた和王の部。御参拝に有効絶対。百済からの仏教伝来。国民からの支持ゲット。聖徳太子が天皇の摂政。無事故で世直し改革開始。蘇我氏を倒して大化の改新。旧石器縄文弥生古墳飛鳥。法隆寺の五重塔は実は一階建て。五重塔なのに奈良平安鎌倉南北朝室町。紫式部と清少納言は仲が悪かったとか。そもそも会ったこともないらしい。戦国安土桃山江戸明治大正昭和平成令和。ラップで暗記中学歴史と中1語科学研より2冊同時発売。 Amazon や全国の書店でチェック。